学校では教えない人の育て方。人が困っているのは特別なことではない。ごく日常で起きている問題で困っている。おい、お前が幸せになりたいか？うん、なりたい。幸せになる考え、ダメ親父の帝王学。イエスで受けてバットで返す。流星、今日はお前が喜ぶもの買ってきたぞ。どうだ、バットスピのカードだ。これ持ってるからいらない。あらあら、またそんなこと言って。そんなこと言ったらお前人に嫌われんぞ。流星、今日はお前に一ついいことを教えてやろう。何？今日お前に教えるのはイエス・バットの法則だ。お前はさっきパパが買ってきたバトスピのカードを見てなんて言った？持ってるからいらない。それだ。お前はいつもそれだろ。いいか流星、お前がいるいらないは関係ない。問題はパパがどんな気持ちで買ってきたかが重要なんだ。流星、パパはどんな気持ちで買ってきたと思う？僕のためを思って買ってくれた。おお、分かってるじゃないか。だったらまず最初に言う言葉は何だ？ありがとう。そうだ、分かるじゃないか。それがイエスだ。せっかく買ってきてくれたけど、僕同じもの持ってるんだ。これがバット、しかしだ。するとパパは、じゃあ今度は違うの買ってくるなってなるんだ。わかるか？同じこと言ってるのに相手が受ける感情は全く違うだろう。うん。これをイエス・バットの法則というんだ。すごいだろ？すごいね。いくら意にそぐわなくても初めは必ずイエスだ。絶対に否定してはいけない。わかったか？わかった。そうだ、それだ。えらいぞ。じゃあ練習するぞ。流星、パパの描いたこの絵どう思う？うん、すごく綺麗な色だね。でももう少し丁寧に描いたらもっと良くなるね。そうだ、やればできるじゃないか。いいか、ダメだと思っていても初めは必ずイエスからだぞ。うん、わかったね。パパ、なんだ？ゲーム買って。ダメダメ、パパの嘘つき。幸せになる考え、ダメ親父の帝王学。作、小坂達也。株式会社健やか総本舗亀山堂の協力でお送りしました。